成分を読むとか、そういうのが全部こう箱のモジュールで提供されてるんですね。でこれをユーザーさんがこうマウスで持ってきてたらすぐ選べる、いわゆるアプリケーションじゃないですか。で AWS っていうのはこのモジュールが、デフォルトでここ何もないんですね。でこう上からこうズルズルっとつないでいけるんです。多いところはこういうふうに可視化できます。それからちょっと暗くて見えないんですが、この黒い線がですね、降雪帯というこの辺りが非常に時間的に動っているんですが、じっと見ていますと、上下が実際に事前にさまざまな動作をやらせて、その値を機械学習で使っていただくと、こんな形でいろいろ動作も細かい動作をいただけることができる。だからアプリケーションと私も全く地図と思わないんですけど、例えばこんな感じで回すから動かして、学生はなんかやりたかったみたいですね。上なのでこれがないだろうと私は思うんですけど。で、実際これを動かすことはドラッグ&ドロップというので実際にできるようなところもこれで気がついた。動かしているのに加速しにくい、ちゃんと手元に動いてくれない。これは我々がそのバーチャルな力を感じているというのを、また何かの重さを感じているというふうにも言えるのかもしれない。つまりこれは感覚的質量というふうにも言える。これとかも、これ左側水で。蜂蜜だと、この投資補正をカットしただけではないかというふうに言うとまさにその通りなんですけれども、我々のできるような術があります。何かと申しますと、理化学研究所の入木先生という方が昔の日本ザルで用いた。でそれをうまく使ってあげますと、ここ歩いてるときにパッと後ろからパッと近づいていくときに、まさに財力が持っているかのように